楽天はですね、結構僕は危うい状況なんじゃないかなというふうに思ってます。ソフトバンクグループのですね、パワープレイにもしかしたら楽天はやられてしまうかもしれない、そういった今危機的な状況にあるのではないかなと。今日はですね、韓国のeインコマース大手クーパンがですね、最近ニューヨーク証券取引所に上場して時価総額1000億ドルを超えたと。しかもですね、50億ドル規模のですね、IPOで資金調達をしたということについて解説をしたいと思います。このクーパン、実はソフトバンクビジョンファンド、巨額のファンドですね、こちらの方が出資していたことでも有名になりました。約2000億円ほど出資してたらしいんですけれども、まあ、こちらの方 IP をしたということで、ソフトバンクビジョンファンドの利益も増えますし、ソフトバンクの株価も上がったというような流れがありましたが、ここに来てですね、まあ、ソフトバンクグループの孫さんがですね、孫正義さんがどうもそのクーパンをですね、日本に上陸させるというような話が出ていると。それはヤフーと LINE が一緒になった、まあ、ホールディング会社がですね、それを実は束ねる、そこでそういう事業をですね、始めるというふうなお話が出てきております。これは僕は結構有望なんじゃないかなというふうに思ってるのはですね、まあ、日本はですね、アマゾンジャパン、そして楽天、この2社が2強とされておりますが、実は地味にですね、この LINE と Yahoo が一緒になったホールディング会社はですね、実は傘下に ZOZO タウンを運営するですね、ZOZO をですね、実は持っていて、まあ、ファッション EC の分野ではですね、日本ではナンバーワン、もちろんナンバーワンになっているということで、実は結構そのヤフーライングループがですね、かなりでかい存在感を持ってきているのも事実です。で、ここに来てですね、QR コード決済で PayPay が、圧倒的な広告宣伝費をかけてナンバーワンになりました。そしてそこに LINEPay がですね、くっつくことによって、もうメッセンジャーでお金を送金できる。そしてですね、全国津々浦々のですね、小売店で QR コード決済が使えるということで、e コマースにとってはすごい追い風になっております。ここにですね、クーパンが、クーパンジャパンなのか、そういったところがくっつくことによって、打倒楽天、打倒アマゾンジャパンというのがですね、現実に帯びてきたかなというふうに僕は考えておりまして、ますますソフトバンクグループ、そしてフーライングループ、こちらのですね、快進撃に目を離せないんじゃないかなという状況になっております。逆にですね、このグループに入ってない競合他社、特に楽天はですね、今モバイルブロードバンドに対しての投資を積極的に行っていく中でですね、日本郵政、そして中国のテンセントが巨額出資をすることによって、ここに対抗できるのかどうか、結構僕は危うい状況なんじゃないかなというふうに思ってます。ソフトバンクグループのですね、パワープレイにもしかしたら楽天はやられてしまうかもしれない、そういった今危機的な状況にあるのではないかなというふうに考えております。